今日の服はですね、かなり特別な一着です。まあ、最高級のものが使われてるなってのを実感します。これ全部手縫いなんですよね。どうですか？めっちゃ大人っぽくない？どうも平岡です。今日も動画見てくれてありがとうございます。今日なんですけども、またね、僕の買った服を紹介しようかなと思うんですけども、今日の服はですね、かなり特別な一着です。紹介するのはね、こちらレザージャケットなんですけども、これね、最近買ったものではなくて、今年のね、2024年の春終わりぐらいかな、夏に入る少し前ぐらいに購入して、すぐにね、暑くなっちゃったんで、一度もね、まだ袖を通してなくて、夏が終わって秋になるのを待ってたんですよね。で、今日これ撮ってるのは9月の2日なんですけども、まだちょっとね、さすがにレザージャケットは着れないんですけども、ちょっとずつ涼しい日が増えてきたので、そろそろいけるんじゃないかなと、まああと1ヶ月ぐらい待てばいけるんじゃないかと思って、ちょっとね、僕の流行る気持ちをね、まず動画にちょっと載せてご紹介しようかなというふうに思っております。で、購入したものなんですけども、こちら、結構ね、色がすごく美しい、ちょっとベージュが入ったようなブラウンカラーなんですけども、ブランドもね、これスペシャルなんですよ。はい、こちらエルメスのレザージャケットになります。いや、これがですね、めちゃめちゃかっこよくて、まあ、かなり奮発してね、購入したんですけども、まあ、とにかくですね、まあ、エルメスらしいような丁寧な作りと上品な雰囲気っていうのが随所にね、散りばめられていて、まあ、僕がすごく好きな感じの雰囲気なんですよね。というわけで、まあ、これをですね、今日はちょっとじっくりとご紹介していこうかなというふうに思います。というわけで、詳細をじっくり見ていこうと思うんですけども、まずはですね、これ全体に使われている革、これね、バッファローレザーが使われています。水牛の革ですね。バッファローレザーでどっちかというと結構頑丈で丈夫な感じの武骨なイメージがあるような革だと思うんですけども、見ていただくと分かる通り、形自体は非常にシンプルで上品な作りをしていると思うんですよね。なので、この作りの上品さに対して、ちょっとこう荒々しいような、しっかりと表面に脂肪感があるようなバッファローレザーっていうところが、またちょっとね、面白いというか、まあ、遊び心があるポイントなのかなっていうふうに個人的には感じています。で、あとこの色味ですよね。なんていうかな、グレージュっぽいようなカラーになってるんですけども、まあ、この辺もですね、非常にこうエルメスらしいというか、上品な遊び心があるようなカラーリングだなっていうふうに思います。で、形自体はライダースとかではなくて、普通の襟付きのジャケットになってるんで、僕としてはね、結構ライダースって武骨なイメージが強いから、あんまり普段着ることないんですけども、このジャケット型だったらね、本当にさらっと羽織るだけでも使えるしってところで、この形も非常に気に入ったポイントではあります。襟の形も大きすぎず小さすぎずっていうね、非常にまあ使いやすいような万能的な形になっていて、このジャケット自体はそんなに古いものではなくて、多分ね、90年代とか2000年代ぐらいの一着になってるんですね。で、おそらくこれ、お店の方とも話したんですけども、まあ、ほぼほぼ新品でほとんど着てないんですよね。なので、本当にまあ使い込んだ形跡一切なくて、裏地とかも全部、これはサテンかな、キプラかな、こうね、全部こう貼ってるんですけども、シワ一つないしね、もちろんこう穴とかもなかったりするんで、本当にめちゃめちゃ状態のいいような、ほぼ新品状態のものを今回ね、手に入れることができました。で、このフロントジップとか両サイドのポケットについたこのジップとか、こちら全てリリージップが使われていて、かなり高級感があります。開閉もすごくスムーズで、この辺はやっぱりね、一つずつのどこを取ってもね、まあ、最高級のものが使われてるなってのを実感します。そしてこのジャケットなんですけども、ステッチングが2種類あります。その全体の構造を作ってる革同士をこう縫い合わせるためのステッチングと、あとアクセントステッチみたいな、ちょっとデザインとしての装飾のステッチと2種類があるんですよね。まあ、非常に分かりやすいのはこの襟から肩にかけてのところなんですけども、襟のところもですね、周辺にこう同色のステッチがあって、まあ、これはおそらくこの表側と裏側を貼り合わせているようなステッチになってるんですけども、もう一つここにですね、白ステッチでずっとちょっと太い糸が走ってるステッチがあるんですね。で、これ肩の部分も同じで、ここの白いステッチとここのステッチ、これ全部、まあ、一応機能がないとは言わないんですけども、装飾的な役割が強いステッチングになっています。で、逆にですね、この辺縫い合わせてる部分とか、袖をつけてる部分とかはちょっとね、袋縫いになってるんで表から見えないんですけども、同色系のステッチが使われています。まあ、あとフロントジップのこの辺とかもですね、このジップを留めるためのステッチも同色のステッチが使われています。で、この装飾的なステッチ、この白い糸のステッチに関して言うと、これ全部手縫いなんですよね。まあ、よくアップで見ていただくと、ステッチもまっすぐこうやって入ってるんじゃなくて、少し斜めに入ってこういう風にギザギザしたような運針になっているのが分かるかなというふうに思います。まあ、かなりじっくり見ないとね、なかなかこの映像でどこまで伝わるか分かんないんですけども、こっちのね、同色ステッチと見比べてもらうと、こっちはまっすぐこう進んでるのに対して、こっちの装飾ステッチの方は全部少しこういう風に角度がついて縫われているような形になってます。
。でこれがですね、普通のミシンじゃなくてやっぱりハンドステッチの証というか、まあ、ハンドでやるからこそこういう風な角度をつけて美しい装飾を作ることができるんですね。こっちの方も同じです。全部ちょっとこれは右肩上がりのようなステッチになってるんですよね。右に上がって下がって上がって下がってっていう風な、まあ、そんなステッチがね繰り返されています。やっぱりエルメスっていうと、まあ、高級ってところもあると思うんですけども、手仕事とか職人技がすごく得意なブランドだと思うんですね。まあ、このジャケットに関してはハンドステッチだけでもこの襟の部分と肩のラインですね、あとこのポケット周りにも装飾のステッチがついたりとか、あとこのね袖の部分とか裾の部分も全部まっすぐとハンドステッチで白いステッチが縫われています。で裏も見ていただくと、よいしょと、はい、襟もずっとこうまっすぐ走ってて、あとこのね袖裏の部分とかも全部ハンドステッチで仕上げられています。まあ、こんな感じでかなり手が込んだような作りになってるんですね。まあ、今回ほぼ新品状態なんですけども、一応古着屋さんで古着として購入してるんで、もちろんね結構高かったんですけども、まあ、かなり高かったんですけど、まあ、それでも全然多分新品時の販売価格よりもかなり安く購入することができました。おそらくね、まあこの確証は持ってないんですけども、多分これ当時プロパー価格だと、まあ、3桁いってたんじゃないかなっていう風な話をしていて、それぐらいやっぱりね非常にこの高級素材を使ってるし、一つずつに職人の手で作られてるところがエルメスらしいポイントなのかなって風に個人的には感じています。あとね、僕的にこれはちょっとハンドステッチならではで細かいなと思ったのが、ここのこのポケット周りの装飾ステッチなんですけども、ここのポケットの上部分で横のステッチと縦のステッチが交差してるんですね。でこの交差点よく見ていただきたいんですけども、ちゃんとこのね縦糸と横糸のステッチの穴で交差してるんですよ。なので途中でこの糸の上を糸がね走ったりすることなくて、この中心交差点を一つの穴として全部の糸がそこでねこうシュッと中に入ってくると。なのでこの交差の仕方も非常に美しいんですよ。これ反対側も同じようなステッチになってるんで、やっぱりこの辺はですね、ちゃんとこの運針の幅を決めて、機械じゃなくて手縫いじゃないとこういう風な丁寧な処理ってできないと思うんですよね。まあ細かいんですけども、まあ、こういうところを見ると非常に嬉しくなるというか、まあ、丁寧に使えてるなっていう風に思わせてくれます。はい、というわけでね、ジャケット羽織ってみたんですが、こんな感じです。どうですか、めっちゃ大人っぽくないこのね色といいね、このシンプルな形といい、ちょうどね34歳ぐらいのまあおっさんの僕が着るにはねちょうどいいようなジャケットなのかなというふうに思ってて、ここ最近ですね、僕スウェードレザーのジャケットとか持ったんですけども、こういうふうな表側のジャケットって、まあ、ちょっと武骨すぎるかなと思って、まあ、ちょっと僕は避けてたんですよね。あんまり持ってなくて、なんですけども、まあ、このねエルメスのジャケットだったら色合いといいね、このシンプルな形、あとサイズ感もちょっとだけゆったりなんですけども、その角にオーバーサイズでもなくて、あとビタビタでもないんで、まあ、これぐらいちょっと余裕のあるサイズ感で着ると長く着れるんじゃないかなと思って、まあ、これは非常にね買ってよかったなというふうに思いますね。もう本当にめちゃめちゃ欲しいなと思ったんですけど、いかんせん結構高かったんで、2ヶ月ぐらいですかね、お店に通って3回4回ぐらい行ってね、いろんな服で試着させてもらって、ああだこうだ店員さんとね相談しながらこれを購入することに決めました。本当ね、なんか T シャツとかじゃなくて、こういう風な襟付きのシャツとかと合わせて着るのが一番似合うのかなと思ってて、まあ、あとはハイネックのニットとかですね、ちょっと黒のハイゲージのタートルネックとか、ここからね合わせて見せてあげるとかっこいいかなというふうに思って、まあ、そんな感じの、まあ、ちょっと上品に着れるようなジャケットなんじゃないかなと思います。まあ、あと色味的には秋冬だけじゃなくて、まあ、ちょっと春先ぐらいまでは着れるのかなと思って、まあ、そういうところもなんか黒だったら僕は買わなかったかなと思うんですけども、まあ、この色だからこそちょっとね買ってもいいかなというか、買いたいなというふうに思わせてくれたジャケットでございました。でね、この上からコートとかも絶対真冬はかっこいいと思ってるんで、ちょっとねこれ前閉めて上からコート羽織ってみて着てみようと思います。はい、上からコート羽織ってみました。こんな感じ、もう完全に真冬なんですけども、まあ、ちょっとこんな感じのオーバーサイズのコート上から羽織ってもいい感じですよね。なんかこうレザーシャツみたいな感じで少し中から見えるのもね、まあ、おしゃれだなと思って、このあえてウールとレザーの素材感の違いで遊ぶみたいなのも冬ならではの楽しみ方なのかなと思って、これめっちゃいいっすよね。まあ、あとね、唯一ちょっとここだけ惜しかったなと思うのが、これフロントジップがこれシングルなんですよね。このフロントジップダブルだったら、こうやってね中に来た時にちょっとここ開けるとね、ちょっとこうシワができちゃうじゃないですか、どうしても。でこれがねダブルジップだったらシワを外に逃がすことができたんで、よりこうすっきりといい
インナー使いもできるかなというふうに思ったんですけども、まあ、そこはちょっとまあオーセンティックな作りということで、シングルジップ仕様になってます。まあ、でもね、個人的にはめちゃめちゃ気に入ってますよ。これはちょっとね、本当に大切にしていきたいなと、まあ、10年選手ぐらいでね、活躍してもらいたいなというふうに思ってます。はい、というわけで最後はちょっとね、このジャケット羽織ったままお別れにしようかなと思うんですが、今回はですね、僕がこの秋冬に向けて少し前なんですけども、購入してずっとね、クローゼットに封印していた、このエルメスのレザージャケットをご紹介させていただきました。本当にね、結構高くて本当に悩んだんですけども、ジャケットとかね、コートとかだったら多分買ってなかったかなと思いますね。なんかやっぱりこうレザージャケットっていうとちょっとこう製品としても耐久年数が長いじゃないですか。普通のウールとかよりも長く使えると思うんですよ。でトレンド的にもやっぱりそんなに大きく変わるもんじゃないかなと思ったので、まあ、そういうのもあって、まあ、長く着れるかなっていうので最後ちょっと決断して今回ね購入させていただきました。悔いはないです。ここからさらに悔いのないように擦り切れるまで着倒していこうかなというふうに思ってます。まあ、というわけでですね、もういっぱいいろんなねブルゾンとかジャケットとか紹介してるんですけども、最近まあ、それらを着てまたその少し寒くなってその後にやっと登場って形なんですけども、ちょっとでも早くね袖を通してみんなに紹介したかったんで、まだ暑い日が続くんですけども今日紹介させていただきました。まあ、こんな感じでですね、このチャンネルではファッションを中心に僕の買ったものとか好きなものを紹介していこうと思うので、動画が面白いなと思ってくれた方はぜひね、チャンネルの高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。それでは皆さんも良きファッションライフをお過ごしください。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。